高橋恵子です。今日はセミナーの MC を務めました。それが済みまして、明日は特別委員会が開催されますので、その資料の確認に参っております。今年度私は官民連携ありがた検討特別委員会に在籍しておりますが、その他にも旧合併庁活性化対策特別委員会と長崎港活性化対策特別委員会の2つがありまして、今年度は3つの特別委員会が設置をされています。長崎市の現状を考えますと、この官民連携、とても大切なテーマだと思います。官民連携ありがた検討特別委員会の調査目的、方針などにつきましても、明日の委員会開催後にまたご報告をさせていただきます。